前回言ってましたね、ここら辺にね行ってみようかなと思います。どっから行けるんかな、まあ、ここら辺からも行けそうですね。こう行くんかな、まあ、下からが行けそうかなって感じですね。じゃあまあここから行こうか。書院の入り口からこう、まあ一旦ここに行きましょうかね。じゃあ書院の入り口に。ああ、武器を両手持つと筋力が 1.5 倍の扱いとなる。だってそうなんや前からそうなんかな。あ、でこれだ、ちょっとランタンつけさせて。でこれね、前回の寄付騎士の鎧あのマラソンしましたね。一応全部ね、上から全部集めたんですけど、ちょっと重すぎてね、ローリングができなかったんででこれこれ、台座を調べる。何か置く台座のようだ。で、なんかね、あと一個足りないみたいな感じかな。これがいるんかね。これになんか置くやつがいるんでしょうね。まあ、それも明らかになってくるんかな、進めていったら。あら、やだ、綺麗。あら、そう？あら、いいわね。お花さん、いいわね。それはいいか。行こうか。矢印の方向に行けば良さそうですね。まあ、久々のまったり探索モードということで、いいですね。なんかね、世話しなかったもんね、ずっと。はい。まあ、周りは何もなさそうかな。行く気がないだろう。あー、これなんか、あれだな、火山のとこにいたな、この人たち。はい。OK。OK。エストビンもね。エストビンって言うてもだ。聖杯瓶も回復した。あら、広い、いいとこだわね。うわー、すごい。すごいな、しかし。今ね、うん、ここですね。そうだ。いるね。行くっきゃね。左か。危ねえ。ああ、これあれじゃない？これあれじゃない？降りた方がよくない？あ、いや、でもなんか。おい。おい。あお。アウティ。はい。あい。なんか、HP 減ってたっぽいですね。元からね。さあ。で、これか。一旦ちょっと周りを見てから、入りましょうかね。あ？なになに？なんか音がする。何の音これ。ちょっと降りるか。明らかなんかいるよ。はあ！まだ君か。しかもちょっと大きめの。どうしたの？あ、いった。アイテム拾う。ん？すげえもらった。まあ、なんか獣シリーズを。一挙にもらえたって感じかな。ああ、恐ろしい。あ ?What's? ああ、これあれか。なんか魔法出すやつか。メテオ。で、クマさんいるけど、もう一体。やばいやばい。はい、いた。回復して。うわあ、もう一体クマタン寝てるなあ。まあもうやるしかない。ああ、いた。2体はきついな。で、いないかな。はっ、なんだここは。何
何これ、ザ・ボスが出てくるのかな。スネークイーターの。イーターを去る。うん、石系の鍵。ありがてえ。すげえな、こんなとこにあんの。まあ、こんなとこでしょうかね。だいたい見ましたね、奥はね。今ね、まあ、ここら辺は見てきましたね。石剣の鍵がここにあったって感じですね。で、こっちに戻ってきた。で、はい、で、入る。エインセル側の井戸だって。メッセージが評価されました。え、何のやつ。エインセル側の。わあ、すごい。魔法の。あら、やだ、綺麗ね。あら、やだ、いいわね。うわ、すっごい。なんという幻想的な。はい、来た。あ、すごい。エインセル側。いや、でも待って、これ、行く？ちょっと待って、あ、マリカのくさび。はい。いやー、大量発生きついな、ちょっと。じゃあ、まあ、一体。あ、そんなに高くないな。アリンコやなー。あ、いたったー。あ、大丈夫っすね。あー、うんうん、いけるいける。はい。OK。ちょっと骨の投げ矢を制作しましょうかね。銃骨は結構集めたんだから。はい。で、まあ、右に行くか左に行くかって感じですね。じゃあ、ま、右から行こうか。はい。黄金のルーンかな。やっぱり、棺は黄金のルーンって感じですね。あら、すごいわね。上にアリがいる。見えてんだぞ。あぶね。こんな感じで襲われるのね。いったよ、アサル。この奥は、あ、行けないっすね。見えない壁がある。ここもいそうだね、じゃあね。はい、反対側の左側っすね、これね。祝福、なんだっけ。はい、祝福もどき。やべやべ。なんです。やべやべ。あぶねえ。何？なんか、警備してるやつがいるな。オッケー。なんだろう。この先、不義があるぞ。何が？で、あ、これ、アリが作ったんか、これ。この形状はね。うわ、右に行ったらなんか、やばそうね。じゃあ左に行こうか。はい。やべやべ！これ何のやつこれ。さあ回復して。まだいる？大使の3をいただいた。うん、なんか何もなさそうやな。は、嘘だろ。あぶねえ、どこにいたんだ。なんと、ふう、すげえなあ。アリをでかくするとこんな怖くなるんですね。じゃあ、右に行こうか。あ、いた。もうなんです。はい。うわー、ここに来てやっぱフローズンが相当でかいな。さあ、あとは何もいないかな。
なんか言ったらボスっぽくない？これアリはおらんのかい。うわ銀色ホタル。うわあやべ、いたわ、さはい、なにこれ。右に行くかで上に行くかって今言ってたね。いけるこれ。あ、いけるいける、すごいすごい。この先死がある、マジでやばいね。なんかめっちゃやられてるよ。どうしたどうしたどうした。血行に触れてみる。ん、俺と同じ兜、湿地の兜。え、なんかなんか掴まれてるな。なになに、この人は。あ、後ろに下がりながら、うわーやられてる、2、3発で。うわこれはダクソ2で見たやつに似てるな。女王バチみたいな。この先上に注意しろ。めっちゃいるね。まあ一体ずつ下ろすか。うん、なんかだいぶ魔力に弱そうですね。はいはい。あ、そうか、俺ファンネルがあったんだった。はい、ファンネル。えい。うんうん、だいぶ効くね。はい。みんなこんな感じで、おびき出してたんか。うん、フローズンでだいぶいけるな。一応全回復しといて、あとはもういないかな。じゃあ行こうか。ちょっと待って、ちょっと待って、どうせならファンネル。はい。で、行こうか。さあ、やろうか。え？え？黄金のルーン10だって。と、ルーンの子。はあ。まさに、ダクソ2のね、もう懐かしい感じでしたね。わあ。尻をご所覧あれ。ちょっと評価しときましょう。ご所覧あれっていう言い方が好きでね、プライベートでも使ってますよ。ん？うわぁ、何ここ、ウルのおちょい席。前回協力プレイで呼び出されて見たとこだ。はぁ、あ、ここら辺からなんですね。はぁ、あ、まあじゃあちょっと行く？これファンネルどうか気づかれるぞ。はい。あ、遺体を触る。期待値の4。うわ、これいけるかい？ああ、こっからいけそう。はい。で、星の雫だって何？星の雫って。あ、なんかこれバレてない？明らかバレてるよね。ファンネルが届かないか、さすがに。あ、でもこれは来れない感じなので、ちょっと弓で行かしてもらう。うわうわーって言うてもうた。魔力や。あー、なんか意外と魔力が効かないな。あー、魔力耐性がありそうっすね。じゃあね、となると、炎が効きそう。ちょっと見てみる？羽つき。あ、そうでもねえな。そうでもなかったですわ。こんだけ HP があるから、やっぱこれ下降りたらやばかったっすね。槍兵なんでね。わ、でもこのルートだったら、いけるって感じっすね。ここに、だって、避難しとけばいいもんね。これ、下からとかさ、こっちのさっきの見てた、ほら、そこのドアの方から来たらやばそうね。はい。まあ、弓矢もあと9しかないので。うわぁ、あっちにもいんのか。一回、ちょっと祝福を、
灯した方が良さそうっすね。で、あの人か。これ届くかな？届いてないね。あ、届いた。あー、魔力使うやつ。お、なんかゆったり来てる。何これ。わ、そこがちょっとあれだな。当たらんかな。当たった。あの水攻撃みたいなやつ。あ、いや、めっちゃ出てきたけど。何？そんな弓ないよ。どうだろうこれ、強いんかな。ちょっとさすがに行ってみる。まあ、死んだら死んだでいいだろう。はい。じゃあ一応行こうか。あ、やべやべ。あ、いや、なんか意外と。あ、バックスタブもいける。まあ、そんなにスピードが変わらないんだったら。あ、いけるいける。ビビる必要なかったんだ。はい。はい。で、一応ファンネルにしといて、うわぁ。それにしても多いなぁ。あ、なんか相手もあった。はい、黄金のルーン2。さあ、ラストかな？はい。多かった。多かった。終わった。期待値の1をいただいた。どっかに祝福ありそうっすけどね。ここは。お、レバー。ああ、引けた！おう。でも上に行けるって感じかな。あ、ここの壁際にもアイテムが1個あった。はい。黄金のルーン1。これ上に1回行ってみるか。外に出てき、行きそうな感じ。はありますけども。さっきのね、感じだとね。あ、すごい。ここが開通したんですね。あら、やだ。いいわね。こんな乗ってみたいわね。お、来た。どこだ、これ。お、やべ。ああ、祝福あった。え、どっちに行けばいいんだろう、これ。祝福に触れる。はい。あ、いけるんかい。さっきの、ここここ。さっき見てたところは。そこの中にも行った方がいいのかな。どうだろう。まあ、一旦見に行くか、じゃあ。わ、これいる？やめてよ。ダムっぽいな。水門か。再編の音や。はい。なんもないか。いや、怪しいな。いや、なんもなかった。うん、期待値の3をいただいた。ほう。霊視の博士図鑑1。ああ、まあ、なんか、こう来るんかな。どっから来れたとこなんだろうか。ん？あ、ああ、わかったわかった。さっきのとこじゃないか。あの、ジャンプで登ったところ。あ、なるほど。上に行けば、今みたいに楽して倒せるって感じ。ぽいね。なんだ、繋がってたのか。いや、なんかね、ここに来てね、分かれ道みたいなのは結構きついよね。
マッピング能力がそんなにないんでね、私は。じゃあ行ってみようかね、中にね。ストーリーに関係してるクエストだったらいいけどね。ウルの王朝遺跡。さて、じゃあウルの王朝遺跡に入ってみましょうか。うわぁ、やべ、嘘だろ。なになに、ワンサー左、いやこの先祝福は本当かい。あ、なんかバレてない、やべやべやべ。ちょっと待って、これ縦にしといたら良さそうだな。あ、で正面に行ったらちょっと確かに危なさそうだな。まあまあ行くか。ただもう駆け抜けた方が良さそう。危な。あ、でもすぐは出さないですね。じゃあ取れるな。スローイングだが、かぎ火、はい。いや、これはちょっと避けれんすね。さあ、マルク・アバルト。ルーン。はい。あ、いや。あ、いや。あ、本当に祝福あった。はい。サインのマリをまず有効にして。じゃあもう祝福で休みましょうかね。MP もないんで。で、あー、でもスズランをいただいて、こっちに、いや、また、まあ、虫の居城って感じがするな。はい。ん？何？アリ山石。まあ、アリの3の石かな。はい、期待石。免疫の角飾りだって。なんだろう。まあ、なんか素材っぽいな。化粧投げ。で、左に行くか、また右に行くかっすね。こっから右に行くかって感じですね。オッケー。じゃあ右じゃなくて、今度は、やっぱ左に行こうか。霊視の墓スズラン2をいただいた。やべ。は？バージェリスク。いったやった。やばい。呪われたらやばい。はい。さあ。あれは素材を取る。アリ山石。ほうほうほう。マジですけど。はい。一体やって。うん。まあ、なんか石があるな、結構。やべ。はい。右は、あー、なんかある。石鹸だって。何？さて。うわぁ。素材を取る。エオニアの蝶。素材を取る。エオニアの蝶。これも、あれだね。なんか言いそうだ。ねえ。エオニアの蝶ね。だよ、サル。装飾の探石。わ、やば。なになに、ここ。結婚にね。まさか落ちたんじゃないでしょうね。嘘だろ。やめろよ。無理だって。何してんの。なんでいけると思ったのかを知りたいんだけど。この人は絶対大丈夫だろう。なんでよ。なんで一回引き返して、なんか、ダッシュジャンプしようと思ったの。この人だ。嘘だ。何してんのって、だから。どう考えてもいけんだろう。ワンチャンいけそうだなって。ならんだろう。
や、わからんよね。なんか見えない足場があるかもしれないもんね。そしたらね。でもいけんやろ。わかるやろ。ダクソ特有の。この先よく考えろがあるぞと。擬態をごしおられ。これ擬態な。本当？あ、いや別に。ああ。メッセージでもこの先アイテムがあるぞっていうかなんか出てきそうだね、じゃあ。この先キノコがあるぞ。出てくるんだろ、どうせ。あれ？出てこんのかい？ふやけたキノコ。はい。で？あ、いや、なんか意外と出てこんかったな。ちょっとびっくりしてるよ、今。こんなに出てこんのがあって。で、博士ズランがあって、メッセージ読む。この先隠し道があるぞ。出た。でもなんか評価がめっちゃついてたな。なんでだろう。なんかいけるんかな。いける？そんなことはねえだろう。いけんよ。じゃあこっち行こうか。エゼジもこの先絶景があるぞ。本当かい？この先雑魚があるぞ。本当かい？うわ、ああすごい。うわ、なんかでもボスっぽくない？この感じ。まあ確かに絶景は絶景だけど、一応ファンネルにしとくか。はい、ファンネル。ん？いや、なんか戦ってるよね、明らかに。なんすかなんすか、ノスケラの竜神兵。など。まあでもそんなにダメージはないな。一回回復しようか。はい。えい。あ、いたたた。はい。それ何？やべやべ。はあ、かっこよすぎる。やべ。なんと。回復して。舐めてたらいかんな。はい。避けた。スタミナが良くさして避けた。なんと食らったか。回復。あぶねえ。ういなんかわけわからん。あ、結構届くなそれ。はい、さあファンネルにして。はい、あと少しでいけそうだけど。はい、あ、いった。一発でいけた。ノクステラの竜神編を撃破しただって。ほう。氷の雷槍だって。へえ。いや、ちょっと待ってよ。一発でいけるんかい。あの俺が？この先ジャンプが必要だ。おお、そいつはすごい。よく考えたら引き返す。なんか、ここで、こんな橋のとこでボケます。ああ、祝福がある。ラストグレイスディスカバー。
まあ一回休んでもいいかなっつって、なんかここに行けそうだね。ああ、なんだろう、なんか明らかに転送っぽいけどねえ、この作りはなんかのブラボの転送だろう、どうせは、レシス団の大輪転送じゃないのかい。いや、まあそんな感じで今回はここまでということで、ご視聴いただきましてありがとうございました。ではまた。